今日はビステッカディソッサータラグリリアを作っていきたいと思います。今日はビステッカディソッサータラグリリアですね。骨なし牛ロースのステーキですね。まあ、今回この牛ロースですよね、まあ、まさにイタリアの赤身肉といったところなんですが、まあ、この赤身肉をグリルで鉄網みたいな網があるんですけども、それでまあご家庭なのでシンプルに焼いていくんですけども、まあ、特徴としてはやはりこの僕たちが住んでるフィレンツェではやはり有名なステーキといえばビステッカラフィオレンティーナっていう、いわゆるティーボーンステーキですよね。あれをそのティーボーンステーキをあのアラブラーチェって炭だったりグリルで焼くのがやはりそのフィレンツェの王道というか、今回はちょっと家庭でやはりあのお肉を美味しく食べるということで、まあ、このビステッカを焼いていくんですけれども、まあ、このお肉の特徴はやはりこの厚みをある程度持たせて、この中をアルサングエに、いわゆるレアに火を入れていくっていうのがやはりこのフィレンツェの、まあ、王道というか、まあ、そのお肉を美味しく食べる方法ですよね。まあ、それに合わせてその脂肪分がないのでオリーブオイルをちょっと表面にまとわせて、でまあその岩塩と胡椒とあと今回ローズマリーで香りをちょっとつけるんですけども、まあ、今回このビステッカディソッサータラグリリアですよね、骨なしの、まあ、このロース肉をシンプルに焼き上げていきたいと思います。はい、じゃあ作っていきますね。今日はこのビステッカディソッサータラグリリア、まあ日本語で言うとリブロースですよね。リブロースの、まあ、まさにグリリア鉄網を今加熱して熱くしてるんですけど、必ずこの塊肉を焼くときはあの常温に戻すと、必ず常温に戻してください。やはり中が冷たいとどうしてもこの周りを焼けても中が冷たいのが一番良くないので、必ず常温に戻して焼いていきましょう。じゃあこの網を熱くなってるところに焼いていきますね。必ずお肉はその表面のドリップをきれいに拭いてあげて、まあ、裏もしっかりこの拭いて焼いていきます。じゃあ網出していきますね。お肉は結構あの赤身肉で柔らかいので、お肉で穴を開けないようにやってあげてください。で今この網を乗せたところにちょっとオリーブオイルを上からかけてあげて、そして表面にオイルを塗ってあげて、もちろんあの両面に塗ってもいいんですけど、こんな感じでしっかり加熱してあげる感じですよね。ここでむやみに触らないようにしっかりあの表面を焼いてからあのひっくり返すことをお勧めします。ここであの変に触ってしまうとこの網に引っ付いてあのお肉がズタズタになってしまうので、必ず温度を上げてください。はい、じゃあお肉にしっかり焼き色がついたので返していきますね。やはり全体をしっかり焼き色をつけてあげると美味しいですよね。あとはやはり先ほど言ったようにお肉になるべくあのお肉を傷つけないようにやってあげるといいですよね。でここに上からちょっと塩の岩塩をこのまま振ってあげて、こう焼きながら岩塩をちょっと染み込ませていきながら一緒に焼いていくような手法ですね。このお肉の焼き方も本当に人それぞれいろんな焼き方があるので、あの一概に正解はこれっていう形はありませんが、まあ、僕なりに焼いていきたいなと思います。はい、じゃあお肉にしっかりこう焼き色がついてきていただいて返しますね。でしっかりその岩塩を先ほど作った面をまたしっかり焼いてあげて、で、まあ、両面にも両面裏側にも塩を振って、でこの上にこのローズマリーをちょっと乗っけて、そのローズマリーの香りも生かしてあげたらいいかなと思います。ローズマリーを軽く焼いて炙って乗せてもいいし、まあ、今回はこのまま乗せながら一緒に焼きながらやっていこうかなと思いますが、もう本当いろんなやり方があると思います。じゃあこの塩を振った面をしっかり焼いていって、一回このローズマリーをちょっと外しますね。でここにまた塩を振った面を焼いてあげて、で今ローズマリーのこの焼くとまた香りが広がるんですけど、この焼くことでそのローズマリー自身のそのハーブの
水分をちょっとこう抽出させてあげて、この上にお肉の上に乗せてあげるっていう方法ですね。でまたどんどんここで塩を振った面を両面を焼いてあげる感じですね。で最後にここの塩に落ちた塩も上から最後に乗せてあげるので、無駄なく使えるかなと思います。そこまで心配しなくても大丈夫かなと思います。じゃあだいぶこの両面をその塩を振った面も焼いて、まあ、だいぶこの辺がちょっとぷくりと膨らんできた感じで、だいぶ熱が入ってきたので、ここで火を弱めて、いわゆるこれで強い火に上げすぎないってことですよね。ちょっとこのローズマリーも避けて、まあ、焦がさないようにってことですね。でこの下の焼けた、要は焼けた塩が下にあるんですけど、それそこと一緒にこの側面をちょっと焼いてあげて、やはり炭とかじゃないので、どうしてもこの反射熱でこの周りが焼けないので、軽くここで一緒に焼いてあげるといいかなと思います。しっかり側面を焼きながら、この焼いた塩の味を、塩分をつけてあげるとより美味しくなるかなと思います。あとはそのフライパンでお肉焼くときもお伝えしますが、この麺が少なくなると周りが焦げやすくなるので、必ず火を弱めてあげた方が、その周りがこの辺が全部焦げちゃわないようにってことですよね。やりやすいかなと思います。失敗しないようにってことですよね。いきますよ。しっかり全ての面を加熱してあげて、最後この脂身の部分ですよね、立たせてあげて、このままちょっと置いておきます。もしこれが立たなかったら、こういう風にちょっと持ってあげるといいかなと思います。はい、ではだいぶこのお肉がかなり膨らんできて、ただ火を入れすぎてない状況ですよね。ここでもう火を切って、このちょっと厚みが出てる感じですね、を確認してあげてください。ではこのままもうここに乗せて、先ほど焼いたローズマリーですね、ちょっとこうかけてあげてもいいんじゃないでしょうか。で先ほどお伝えしたように、ここでちょっとこの焼いた塩も非常にお肉の旨味がついてるので、軽くこうやって乗せてあげたり、もしくは別にしてあげてもいいんじゃないでしょうか。こういう風にかけてあげると、このお肉の旨味がついた塩ですよね、非常に美味しいと思います。この塩がかなり高温で熱くなってますので、気をつけてください。もちろん温度が下がってから乗せてあげても大丈夫です。はい、ではちょっとお肉を切って、ちょっと断面を見てほしいので、こんな感じで、はい、ではこれで完成です。これすごいよね、ビステッカーディゾースサータ、はい、ラグニディア、はい、そうです、まあ、いわゆるディゾースサータっていうのは、骨を取ったっていうね、はい、骨を取り除いたっていう意味なので、まあ、骨を取り除いたビステッカー、はい、の、まあ、いわゆるステーキ、そうですね、まあね、グリルステーキということですね。じゃあ早速ちょっとこれはね、テーブルの上で、はい、まあ、仕上げるみたいな、はいはいはい、そういうのもあると思うので、はい、まあ、まずちょっと取ってみてください。そうですね、これはやっぱりもう本当に塩だけで焼いてるので、まずはこのまま食べるのがやっぱ正当ですよね。この一番いい部分、はい、あ、すいません、どうぞ。すごい、まあ、必ずお皿やっぱりあったかいお皿がいいですよね、お肉が冷えないように。熱々なので、まさに生の肉をいただきましょう。いただきます。よいしょ。いやー、もうこのね、ほんと赤身肉というか、もうね、でもきちんと火は入ってるというかね、そうですよね。いただきます。うん、いやー牛肉やっぱり、うん、牛肉は牛肉だそりゃそうだ、牛肉はこれやっぱり、どの肉も真似はできないな。うん、やっぱり、まあいわゆる生とまで言わないけど、はい、このアルサングエル食べられるってのはちょっと別格だよね。そうですね、牛肉っていうのは、多分あれじゃないですか、日本の食文化的に、いわゆる、うん、なんて言うんでしょうね、
マグロのたたきみたいな表現でいいのか、うん、いやでも熱は入ってるんですよ、より入ってるから、より、あ、中までしっかりあったかいのがやっぱりアルタグエなんで、うん、いわゆるな生肉のたたきとはちょっと違うんですよね、やっぱりね、うん、このやっぱ肉汁の美味しさというかね、噛み締める美味しさありますよ、ね、そう、まあ、だからそのまあなんだろうな、その本当にもう何の小細工もいい意味でない感じ、そうです、ね、本当にもう肉をもう真正面から受け止めるというか、はい、飲み込むみたいな、だからこうなんだろうな、食べてるんだけどなんていうの、食べられてる感じなんでこう要はさもう食べろみたいな、食べろ食べろみたいな、ちょっとなんかちょっと戦いとか、はい、アドレナリンが出ちゃうみたいな思うんだよね、やっぱり肉は肉でも高級にとって、そうですね、やっぱりこの美味しさはそうなりますよね、あとはこれをもちろんこの塩だけでも美味しいんですけど、うん、味をちょっと変えていく、うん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 、これはそのトスカーナ的な食べ方だと思うんですけど、ちょっと紹介してください、はい、あの一応ここに胡椒と塩とオリーブオイル、うん、これが基本的には卓上に、まあ、ほとんどあるのは主流だと思うんですけど、うん、それを本当に自分で好みでかけていく、うん、で結構あのここにオリーブオイルまではいいんですけど、うん、レモンとか、うん、例えばお酢とかは、うん、あのトスカーナの人に絶対怒られるんでしたらいいと思います、なるほどね、はい、お肉のステーキソースみたいな、うん、まず論外っていうのがやっぱりちょっとトスカーナ的にお肉の考え方ありますね、オリーブオイルもやっぱトスカーナのオリーブオイルっていうのが、まあその分リクスペクトも好みですから、まあまあお好きにね、はい、食べてもらったらいいんですけど、じゃちょっと何やったらいいですか、はい、僕は最初胡椒を振りますね、はい、ちょっとまあもちろん好みなんですけど、うん、ちょっと振っていいですか、はい、お願いします、ちょっと横にだけ振ってまたね別の味を、はい、あ、全体に振らないっていうところをまたちょっと、ね、はい、とこうちょっとずつこう味わってみましょうということですね、この違いもまた面白いですよね、いや本当ね、やっぱ肉とは肉でも全然違うね、豚肉とねとかそういう他の肉とね、うん、っていうのは違いよく分かりますね、うん、あなんかこう胡椒って本当になんていうのかな、味覚に適度な刺激を与えるよね、そうですね、だからスパイスというか、スパイス、本当スパイスって感じ、うん、うん、昔の人が胡椒を求めてね、ヨーロッパ人がインドまでわざわざ出向いて、はい、そこから世界が広がったけど、うん、まあそういうなんかちょっとこう魔力のある香辛料ってあれスパイスだよね、やっぱり胡椒も本当にこう適度な少量、あくまでごく少量を引き立て食べるっていうまた美味しさもありますよね、うん、結構胡椒がかなりいっぱいになると、うん、ある意味過度になっちゃうというか、うん、強すぎちゃって味がわからなくなってくこないのかなと僕はちょっと思ったりもする、まあそういう料理もね中にはね、もちろんもちろん、まあ、以前の紹介した全然方向性違うけどペポーズとかさ、そうですね、本当に胡椒も、はい、確かにガチガチに出したのもあるけど、はい、そうですね、このやっぱりお肉の味を、そうだね、まあ言うなれば本当にこの肉の味が素晴らしいんだったら、まあそんなにガチガチやらない方がいいよっていうようなイタリアの教え、トスカナの教えがあるんじゃないかな、トスカナの教え素晴らしい、はい、僕ちょっと最後にこのオリーブオイルをかけて、はいはい、食べたいんですけど、やっぱこの違いもまた面白いですよね、はい、多分さあこのまたねオリーブの、まあ当たり前なんだけどオイリーの感じで違った、はい、側面を、ね、見出してくれるんじゃないか、はい、という気がしますね、うんうんうん、すごくやっぱり何だろうな、滑らかというか食べやすくなるね、そうですね、爽やかになる感じがしてますよね、スルッと入るようになるね、やっぱり、肉のサーモンの風味もちょっと増してくれる感じあるから、そうですね、うん、もうオリーブオイルの良さだよね、これはね、明らかにね、いややっぱり、格が違うな、別にそのどっちが上下じゃなく、はい、本当にこう、豚肉とか牛肉とか鶏肉とか、何肉かと、牛肉っていうのは本当にやっぱりこう、ちょっと格が違う、うん、やはり王様的なところになりますね、うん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 、やっぱり牛肉の美味しさはやっぱありますよね、うん、あ面白いですね、まあ、こういうね美味しい肉がたくさん食べるのに幸せっていうのもね、
ちょっとイタリアだなっていう感謝しないといけません。正直思うね。まあ、足からも、ありがとうございます。いえいえ、ありがとうございます。